脂肪燃焼効果抜群、おすすめのエクササイズ3選。1、ヒットトレーニング。ヒットは高強度で短時間の運動を交互に行うトレーニング方法です。例えば、20秒間全力で走り、10秒間休憩。それを数セット繰り返すというものです。脂肪を燃焼するだけでなく、筋力もアップする効果が期待できます。2、ジョギング。ジョギングは有酸素であり、脂肪を燃焼しやすい運動の一つです。長時間続けることでカロリーを消費し、体の代謝を上げる効果が期待できます。20分以上走ると脂肪燃焼がされやすくなるため、よりダイエットの効果を高めたいのであれば、20分以上を目安に有酸素運動を行うのがおすすめ。まずは30分で 3.5 キロから4キロくらい目標にトライしてみましょう。3、スクワット。スクワットには大臀筋や大腿四頭筋、ハムストリングなど大きい筋肉をメインに鍛えることができます。筋肉量が増えると基礎代謝も上がり、脂肪燃焼につなげることができます。スクワットは体感的にも効果を実感しやすいため、脂肪燃焼したい方にはおすすめのエクササイズです。スクワットはきついですが、脂肪燃焼するために頑張りましょう。アデュー。